チップス150のレンジの話ですけど、このなんか20になってしまった時は、0番目を取り出すと、これが取り出されとるはずなんで、と思ったら、全部取り出されてしまっておるので、まあちょっと不思議だなと思ったんですけど、そいつをさらにここで取り出そうとエラーが起こったんで、こいつをまた、レンチからベクトルに変換して、それの0番目を取り出すすると、ここを取り出すとなって、0で、1番目のやつの、最初のやつ0を取り出すすると、1でっていうふうに、ここの取り出しのところで、ベクトルのベクトル化というのを二重にやってやらないと、これの中から、中身を取り出せないということがわかりました。では、今日の本題へ行きます。チップスの151です。これはなんか4点が与えられた時の等高線図を作ろうということであります。で、4点が全部、1平面上にあるかどうかというのは、当然点の座標によって違うんで、そこは注意が必要ですよ、ということですね。ちょっと横っちょの方も見ながら、この問題提供書の出してくれた数値をそのまま使って、まあ、特定的な4点の座標があったら、二次元補完しようということですけども、平面とか限らん時があるんで、それを、まあ、こういう感じの関数と仮定して、近似的に解いてやるという、ここがその作戦であります。そうすると、その4ポイントに対して、近似平面が作られて、まあ、この4点がたまたまほとんど平面なんで、問題なく、任意の部分を補完して、4点の間の二次元補完ができているということが分かるかと思います。で、このたまたまの4点はそれだったんですの。この4点が他のデータだったらどうなるかというで、パターン1の組み合わせだと、こういうふうにちょっとねじられた立場においても、この真ん中のところは、曲線の状態で、まあ、3D 補完がうまくされているというのがわかると思います。これもまた全然、ちょっと今度、手込み方が変わったので、2の3。またここの形が変わったので、まあ、いろんな形に、1点、2点、3点、4点で、構成される局面で、中間部分、もしくは全体を補完できるということを、まあ簡単なやつで、グレードメッシュを使って紹介しました。はい、以上です。